共働きの親に役立つ情報サイト日経デュアルと日本経済新聞社が自治体の子育て支援制度に関する調査を行いました。共働き子育てしやすい街ランキングで西多摩地域は全国20位内に3市が選ばれています。福生市が4位、青梅市が9位、羽村市が20位です。福生市は保育園の待機児童数が5年連続ゼロ、青梅市は保育園の2園新設、学童保育所解消などが評価されていると思われます。西多摩地域に住む婚活者、または地域外の婚活者に、地元の人は結婚しても西多摩、地元外の人は結婚したら西多摩で子育てしようをスローガンに、新婚カップルにはぜひ西多摩地域に住んでほしいと思っています。